これがキークロン K2。そしてこれがバージョン2ホットスワップ可能バージョン。最高とかね、究極とか全ては乗り越えられていくものだということを今回のレビューで思い知りました。ようこそキーボードの小部屋へ。今回紹介するキーボードはヤマカフェ史上最強のメカニカルキーボードです。ということで皆さんこんにちは、ヤマカフェです。本日も動画をご覧いただきありがとうございます。よろしければチャンネル登録とグッド評価をお願いします。今回はですね、キークロン K2 バージョン2ホットスワッパブルということで、ホットスワップ可能バージョンのご紹介になります。僕はね、自称キークロンエヴァンジェリストと言っているくらいに、キークロンがね、大好きなんですよ。多分皆さんご存知だと思います。ご存知ないという方は僕のね、過去動画のリンクを概要欄に貼っておきますので、ぜひね、ご覧になっていただきたいと思います。いくつものね、キークロンキーボード、いくつもでもないですけど、ご紹介してきました。で、今回ね、満を持して紹介するのが、キークロン K2 バージョン2ホットスワッパブルと、ホットスワップ可能ね、キーの軸が交換可能というものになります。で、最初にこのキーボードの特徴と、そしてね、バージョン1との違いについて触れていきましょう。10キーレス84キー、有線&無線対応、3デバイスまで接続可能、Mac、Windows レイアウト対応、15種類以上の RGB バックライト、スイッチ変更可能、スイッチの選択が可能、USB Type-C ケーブル対応。はい、バージョン1からの変更点になるんですけども、本体に傾斜がついて入力しやすくなっています。それから裏面の足も2段階になっていて、角度調節がね、しやすくなりました。それでもやっぱりね、高さがあるので、パームレストはあった方がね、入力しやすいかなというふうに思います。それからキャプスロックキーもランプがつきましたので、キャプスのね、オンとオフの状態が分かりやすくなってます。それから Bluetooth のバージョンが 5.1 に上がってます。なんですけど、こちらはね、技的未取得なので、国内で無線で使うのはちょっともしかしたらあれですね。そしてアルミの質感も相変わらず素晴らしいです。そして、ホットスワップ対応ということで、軸のね、変更ができるということです。で、僕は基本的には赤軸をずっと使用しているんですけども、多分ね、変更して使うっていうことはないかもしれないですね。でもね、変更できるっていうギミックがあるだけで、ちょっと楽しいので、ホットスワップ対応版を買ってます。そしてね、キータッチなんですけど、前のモデルからね、キーの遊びが減って、打鍵のフィーリングが改善されています。で、これはね、K8、K8 ですね。K8 を使った時と同じ感覚なんですけども、ホットスワップ可能版を使用しているのか、バージョン2になったからかっていうのはちょっとね、僕の方では、そこをちょっとよく分かってないです。はい。とにかく改善されているということですね。そしてやっぱりね、何よりも、この、見た目ね、だいぶ変わった風に見えるんですけど、こちらが元々のね、キークロン K2 ですよ。慣れ親しんだグレーツートンと特徴的なオレンジのキーキャップ。そこからね、このホットスワップ可能版というのはいきなりでもないけど、こう変わったということです。で、メインキーをね、白を基調としていて、他はね、濃いグレーと、あとやっぱり相変わらずこの辺のね、オレンジの色っていうのはアクセントとしてすごくいいですよね。いや、このキーキャップの配色はやっぱりガジェット好きとしてはなんか心くすぐられるものがあるんじゃないかなって勝手に思ってますね。いやいや、もうテンションめちゃ上がりでしょう。とにかくこのキーキャップの配色はガジェッターの心くすぐるし、いやね、バージョン2になって向上した打鍵感と打鍵音も相まって、で入力していてね、めちゃくちゃ気持ちがいいんですよ。次にね、RGB の光り方も見ておきましょう。この
もともとのこのグレーツートンのバージョンからホワイト基調になったことで、光り方っていうのも、光り方は変わんないんでね、光った時の見え方っていうのもだいぶね印象が変わってくるのかなというふうに思います。これはこれでね、僕は可愛い感じがしていいかなというふうに思っています。で、お値段もね、かなりお買い得で、メカニカルキーボードの購入を考えている人はね、これ買わないで何買いますかと、僕は聞きたいということですね。いや、今のところね、最強のキーボードですよ。はい。で、一点注意があるとすれば、Mac は今 M1Mac が出てますけども、M1 のね、MacBook Pro と Air ではキーボードの、ね、レイアウトの配置っていうのかな、若干変わってきてると思うんですよね。で、特にこのメディアコントロール系のね、この辺のキーが若干変わってきてると思うんですけど、このあたり僕はね、M1Mac 持ってないので、どのようにね、動作するのかっていうところが、ちょっと僕の方では何とも言えないということですね。M1Mac をお持ちの方でキークロン使っていらっしゃる方、ぜひね、コメント欄で教えていただけると嬉しいです。購入をお考えの皆様、お値段も気になりますよね。で、基本的にはバックライトがホワイトか RGB かの違いになります。で、ホワイトバックライトは79ドルで、アルミフレーム付きの RGB バックライトが99ドルということになります。で、それぞれでね、軸の選択が可能になっています。で、国内への配送料なんですけども、参考値としてですが、僕はね、千葉県に住んでるんですが、僕の場合は20ドルということでございました。で、概要欄にね、割引可能リンク貼っておきますので、もうぜひね、活用していただいて購入いただければと思います。で、次回の動画なんですけども、次回ね、このキーボードと同時に、これも買ってました。それがですね、これ。K2 専用のレトロMacキーキャップセットというものでございます。で、これをね、K2 にセットしながらどんな風に見えていくのかというあたりもレビューしていこうかなと思いますので、ぜひね、チャンネル登録をして次の動画もお待ちください。それでは次の動画でお会いしましょう。さよなら。